23歳です。サミュエル・グイアンのショートジャケットに階段エディションズのフレアパンツとブーツはセリーヌのものです。全体のバランスですかね。この今日だったらこのショートのジャケットに長いフレアパンツ履いたりとかです。セリーヌと今日履いてるこのフレアパンツの階段エディションズ、このジャケットのサミュエル・グイアンっていうブランドが好きです。もともと中学の頃友達がちょっと急におしゃれになってから僕もそれに感化されて興味を持ち始めて、で本当にめっちゃ興味を持ち始めたのは高校2年生ぐらいの時ですね。北参道にある ZSC 東京っていうところですね。アーカイブだったりまだまだ日本に来てないブランドとかをそこが最初にピックアップしたり、他のお店にないものが多いです。でそこに僕は惹かれてもう3年ぐらい通っていますね。ミュウミュウのウォレットですね。理由は形が好きなのと、このマテラスレザーっていうレザーを使ってるんですけど、そこが好みですかね。グッチのフローラエメラルドガーデニアっていう、去年か一昨年にこの季節ぐらいに期間限定で売っていて、フローラの匂いが好きなのでこれを買ってみました。この階段エディションズのフレアパンツですね、フランスの EC サイトで購入したんですけど、2回送り間違えられて、それでフランス その EC サイトの運営している方と1ヶ月ぐらいずっとメールのやり取りをしていて、それでようやく届いたパンツなのでとても印象深いものです。パンツですね、トップスをいくら変えても例えば下がスキニーパンツだったり相手への印象とかも何も変わらないと思っていて、一番多く持っているアイテムはパンツです。エディ・スリーマン氏が手掛けているセリーヌとこのサミュエル・グイアン、あの中国のデザイナーの方がロンドンを拠点にやっているブランドで一番好きなブランドです。表参道にあるランドっていう美容院に通っています。読書とサッカー観戦です。伊坂幸太郎さんの本が好きです。一曲ではないんですけど好きなアーティストはアークティックモンキーズです。このご時世なので海外に全然行けないんですけど、少し収まったらドイツに行ってサッカーを見に行きたいです。ハンバーグです。インスタグラムご興味があればぜひよろしくお願いいたします。